日かと恐れていた。いつの日かと夢見ていた。心目覚め翼広げて旅立つ日だぐら。己つなぐ鎖断ち切り心縛る闇を切り裂く光の戦士だぐら。目指せ遥かな地平。さらば優しき日々をもう戻れない。もう帰れない。太陽の牙だぐら。デロイヤの独立はなった。だが人々は知らなかった。独立を勝ち取るために全てをかけ、より戦った者たちが表舞台に出ることなく弾き出されていった事実を。しかし潔癖な若者たちはそうした処分に対する怒りをダグラムを奪い返し、軟禁状態に置かれたサマリン博士を取り戻すことで爆発させたのであった。博士が太陽の牙のメンバーに連れ去られた。はい、J6それにバックスも加わっているようです。なんてことをしてくれたんだ。独立はすでになっているというのに、この上波風を立てて何をしようって言うんだ。まずい。とにかくまずいな。当たり前ですよ。我々はこれから行おうとする地球との和平会議の条約協定第1条に連邦軍のデロイヤからの即時全面撤退を謳ってるんですよ。こんな事件を起こしてんじゃ地球側は治安維持できない中での交渉は続けられないとかなんとかを口実に連邦軍の即時撤退は飲まんぞ。まったく跳ね上がり者が。我々の手で始末するしかない。地球側に先手を打たれる前に一刻も早く関わっている連中を全員逮捕するんだ。クレイン、分かってる。戦闘準備だ。車を止めろ。昨日の友は今日の敵か。治安軍がなんかしらばってぶち殺してやる。無事だなし、瓶がなし、あれがなし。貸せ。バカだね。バカでした。惜しいな。ダグラムを狙え。コンバッターは援護するんだ。
な増援隊が。ヘリは3機だ、気をつけろ。おいしだ任せとけって。ロキ、ここは俺たちとバックスに任せて博士を安全なところに移せ。16さんは片付けたら追う。コンバットアーマーがないから俺たちでなんとかなる。分かった。クリーン、博士を連れて逃げる。戻ってこい。了解。ゲロック、奴らが回り込んだぞ。急げ。行くぞハックル。了解。さあ博士、安全なところに。さあ早く。博士を頼むぞ。ああ、とっつぁんもう無理すんじゃねえぜ。ああ、早くトレーラーを出せ。ハックル、フルスピードだ。はい。博士、ご無事で。ゲロック、ヘリが追ってる。行かせるか。ヘリを集中的に狙え。博士、これからですよ。とことん戦いましょう。そうだ、相手は変わったが戦いはこれからだ。博士、どうしたんですか博士。なんね助かったのにちっとも嬉しいわなかことはんね。これはデロイヤ解放人民政府における立法草案です。拝見しましょう。なるほど。この第一条に書かれているデロイヤからの連邦軍の即時全面撤退は検討の余地がありますね。ミスター・カルメル、一口に連邦軍と言われるが、ほとんどデロイヤ人で構成されている第8軍はどうするのですかね。当然解体します。兵士たちはそのままデロイヤ治安軍に編入させます。つまり解体後の兵士たちの身分は革命政府が保障すると。そういうことです。弁務官、あなたは今連邦軍の即時全面撤退には検討の余地があると言われましたが、なぜです。独立した以上地球の軍隊が引き上げるのは当然のことではないですか。恒久的に撤退しないというのではありません。しかし現実問題として和平交渉を進めている現時点において、デロイヤ独立の象徴とも言うべきダグラムは奪われ、その上サマリン博士まで連れ去られたとあっては、そういう状況の中で今すぐ撤退しろというのはいかがなものでしょう。一部の跳ね上がりがやったことです。体制に影響はないと思いますが。かもしれません。しかし全ての運動はその一部から始まるのです。とにかくこの第一条は現段階では飲めません。次へ移りましょう。もしもし、ダロウェさん、私です。デイジーです。孤児院の運営資金のめどは立ちました。今日にもそちらの口座に入ると思います。いいんです。私にできることをしただけですから。それから買っていってすみませんが、2、3日こちらにいます。いえ、ちょっと人に。はい、それじゃ子供たちによろしく。クリンに会っていきたい。でも一体どこに。クリン！デイジー、帰って私と一緒に。また会おう。クリン！これ！なんか！小隊に入ってるせ。解散小隊使用地点を固めろ。どこにでもバカはいるもんだ。ダグラムを盗んでまた暴れ出したんですよ。ダグラムを？独立がなって平和になったってのに、指導者たちが気に入らないのか個人的な恨みがあるのか知りませんがね。
まあ噂では何でも太陽の牙のメンバーとか言ってましたがね。クリンたちが。早くしろ。そうだわ。お嬢さん何か？ラルターフさんにお話が。いますよ。旦那。なんだと？俺の活気所はデロイヤ側に肩入れすぎる。な、中立ってのは聞こえはいいが、悪く言えば主体性がないってことだ。だったら部長にこいといてくれ。要はどれだけ真実の報道ができるかだとな。クソったれ。お客さんですよ。俺に？おお、デイジー。また綺麗になったな。ちょっとお聞きしたいことがあって。おお、何かな。おいみんな、俺のガールフレンドだ。嘘って。外に出ようか。はい。博士やクリンたちが排除されたってどういうことですか？だって独立のために一番苦労して戦ってきたのは彼らじゃないですか。嫌なもんで、政治ってのはプロセスじゃない結果なんだ。結果として独立はなった。だが主役が入れ替わってた。わしが知りたいのはどうしてそうなったのかというプロセスだ。ソフトクリーム2つ。はい。2つとも私の。君も知っての通り、土菓子で人民解放政府の樹立の頃まではサマリン博士が指導者だった。2つくれ。はい。いや、あれは確かすいません。クリンたちが北極ポートへ向かった時までそうだった。それが北極ポートで突如地球側から独立承認を前提とした和平交渉への呼びかけ。ビッグニュースとばかり言ってみれば、交渉側の代表はサマリン博士ではなくヘシ・カルメルだったんだよ。わからんのはここだ。取材してもみんなのらりくらり。なんかあったんだよ。動画でこういう結果になる何かが。何か。これどうぞ。すまん。これはわしの推論だが、内部で主導権争いが起こり、博士はこれに敗れたんだ。でも博士はちゃんと独立記念パレードに代表として出席されてました。そこなんだ。またわからんのは。博士、こういう言い方するの嫌なんだけど、はっきり言ってもらえねえかな。俺たちが軟禁されていた博士をこうやって連れ出したのは迷惑だったんですか？どうしてかね。だってそういう顔してるよ。博士、正直言って僕たちは北極ポートで一時停戦命令が出てからの博士がよくわからなくなりました。デロイヤは独立した。これ以上ことを荒立てても民衆から浮き上がってしまうだけだ。浮き上がろうと沈もうと、このままでは俺たちの気持ちは収まりませんよ。そうだい。平気なんですか博士は。カルメルやラコックたちを許せるんですか？酷な言い方をすれば、感情と現実の重さは別なものだ。何が別か？俺たちは感情を持って生きととですよ。感情を。ドガでカルメルたちが博士に銃を向け軟禁したことはジェロックさんから聞いたよ。あの時に全てはもう決まってたっていうの？ドガで何があったとしても、北極ポートに博士が来た時、あの時なぜみんなにその話をしてくれなかったんですか？あの時はもうすでに北極ポートは地球からの連邦軍の増援部隊で埋め尽くされていた。あの時点で戦いを挑んでも我々の方に勝ち目は万分の1もなかったのだ。そぎゃんことやってみなきゃわからんでしょう。万分の1も勝つ生産がなくてもかね。
あの時真実を話すことで君たちを死に追いやるか、みんなを欺くことで死者を出さずに済むか。私にできたことはこのどちらかを選ぶことだけだった。問題は今だ。俺はカルメルを許さねえぜ。チコ君だってそうじゃねえか。このままじゃ一緒に北極ポートを目指しながら死んでったやつに申し訳が立たねえよ。一番戦ったおいらが喜べん独立なんてそぎゃんもはぶっ潰したらよことよ。こりゃんことってひどかよ。結局博士は物分かりのいい大人なんだよ。それは言い過ぎですよ。どう違うとね。私だってカルメルたちは不愉快です。でもですよ、独立したことで大多数の人は喜んでいるんです。だからどうだってんだこの野郎。博士はデロイヤを独立させるために戦ってきたんです。そして独立はなったんですよ。その独立が自分の願った独立ではないからといって子供みたいに騒げますか。すると何かお前はカルメルたちを認めるのが大人だっていうのか。ああ、カルメルたちをではなく独立をです。もうしょうがないじゃないですか。あんたこそ随分物分かりがいいんだね。そんなわけじゃ。結果が独立ならそれでいいってことはない。どっか間違ってるよ。そうだよ。やるしかあんめえな、カルメルを。それじゃテロですよ。せがらしか。俺もチコと同じだい。こうなったらテロだろうが何だろうがやってやる。現在開発可能な星はこの3つです。そしてこの星は地球に開発させていただきたい。ミラネード星の所有権は地球が持つというのですか。その代わりと言ってはなんですが、他の星へは一切手を出しません。現在デロイヤにある地球企業の処遇については、ミラネード星の開発の見通しのついた時点で縮小の方向へ持っていきます。なんてことはない。それじゃデロイヤは地球発展のための踏み台だ。デロイヤの独立を認める以上、そのぐらいのことは考えていただけませんと。話を蒸し返すようだが、あなたはさっき連邦軍の北極ポート駐留だけは譲れないとおっしゃった。あなたの政権が確固たるものとなるまではやむを得ないでしょう。それ以外にある基地は今すぐにでも撤廃します。それとデロイヤにある地球企業の4分の1は早急にお譲りします。デロイヤ人民に向けてのプレゼントってわけですか。私があげるのではありません。あなた方が地球から勝ち取ったんですよ。さて、それでは次の条項に移りましょうか。ちょっと待ってください。今の件を我々でしばらく検討したい。一旦休憩にしましょう。ああ、結構です。とことん話し合いましょう。驚いたよ、君の手腕には。デロイヤに代わる星はちゃんと抑えてあるんだからな。ああ、お褒めいただいて誠にありがとうございます。独立とは名ばかり。まあ当面はこのままでいけそうだな。それでどうだね、見通しは。北極ポートさえ抑えてあればデロイヤへの出入りは自由。あとはどうにでもなります。うん、そういうことだな。ですが北極ポート近くまで進行してきた時はどうなることかと冷や汗ものでした。しかしどこにでもいるものだ。権力欲しさに目がくらむやつは。それは皮肉ですか。君のことじゃない。ヘシュ・カルメルという男のことだ。まあそういうことにしておきましょう。とにかくよくやってくれた。今後も我々は君を前面に立ててバックアップする。何せドナンカシムにできなかったことを君はやったんだからな。ありがとうございます。今後ともよろしく。完全に地球ペースだ。このまま行ったらどこまでもな。太陽の牙の跳ね上がりたちが向こうのペースにしてしまったんだ。根本はそんなところにあるんじゃない。あの時北極ポートさえ抑えて。よせ。とにかくデロイヤの人民が我々を見守っているんです。ここで一つでも二つでも地球から勝ち取ったものを発表すべきです。チコさん、ジョルジュさん、待ってください。止めても無駄だ。無茶ですよ、二人でやろうなんて。セガラシカ、この臆病者が。チコ、ジョルジュ、やるなら一緒にやろう。ダグラムなしじゃ無理だ。敵だらせ。戻れチコ、ジョルジュ。それなら来やがれ、やってやるじゃなきゃが。なあチコ。お預けだ。そうしましょうか。チコ、待ってくれよ。早く来いよな。
来た、急げ。来たよ。任せろ。来やがれ、ほら。今度はおいらだい。クリーン！ロッキー、ここはなんとかやる。それより博士を避難させてくれ。分かった。ここから先は一歩も通さないぞ。見つかった。突っ込むぞ。博士は無事か。はい、やってやる。続け。クソは新手か。やってやる。ロッキー、連邦からも来たぞ。なんだって。何機でも来い。現実というものがこんなにも味気ないものか。時には絶望という情念の落差が方向性を持たぬ失踪を生む。暴走止めねばならぬ。命を懸けても。それが残された我が使命。彼らの人生の白き余白の広さゆえに。次回大いなる説得。 Not even justice. I want to get truth. 真実は見えるか。星が流れて願いをかけて二つ数えて夢砕け恋しさかけらのフラッシュバック心細さに後振り向けば幼い夏の日スローモーション